七夕に願いを。7月7日、年に一度の逢瀬の日。二人の間を隔てるものが高くそびえる山のように大きければ大きいほど、思いという名の愛と絆は深まりゆく。人の思いは千差万別。今を願うもの、未来を願うもの。書きながら込めた願い、笹に吊るし、両手を合わせ。五色の短冊、風に揺れ。願いを込めてゆらゆらと、空へ天へと昇りゆく。